今回のテーマでですね、フリーキック専門コーチの候補も、とも名前がですね、上がっている中村俊介さんについて2人で語り尽くしてもらおうかなと思っております。では、よろしくお願いいたします。お願いします。集まれ。でもこうなんかいろいろ新しい風を吹こうとしてるのがちょっと代表では感じるよな。ああ、なんか確かにね、最近のね、面白いよね。俺はそういうのも悪くはないと思う。いろいろ新しいものにチャレンジ、新しいアイディアを出してくると、まずセットプレーのコーチでも俊さんの蹴り方で誰も真似できないし、まあね、どうやって教えるんだよ。まあ確かにね、そうなるよね。ね、普通のキック蹴れる人がちゃんと上手くなっていったと。普通のキックよ。例えばヤットさんな。ヤットさんって普通のキックじゃん。うん。うまいけどね。うん。普通のキックを上手く蹴れる。だったら人に教えれるじゃん。うん。で、俊さんのキックって誰も蹴れねえじゃんな。まあそうだね、あんな膝とあんな足首あの角度で蹴れる人いる？いないね。どうやって教える？まあフリーキックっていうかあれなんじゃないの？なんかまあ自分的にはさ、フリーキックじゃなくて俊さんのその戦術的なものもほら経験してきたものを教えるというか、まあね助言っていう形でいいんじゃないのと思うけどね。フリーキックだけじゃないじゃんやっぱ。でも俊さんもやっぱちょっと悪いけど、健吾さんもそうやし俊さんもそうやし、俺まだ経験してない、どこのコーチもやってないし、まだそういうチームの中にどういうものが起きるか、どういうトラブルが起きるかっていうまだ経験してないことを一発目に代表生かすっていうのは俺は反対よ。おー、なるほどね。まだ何もそのコーチ業としてスタートしてない人が代表のそういうのをやるのはちょっとみたいな。まずちょっとした練習をしてほしいよね。うん。J リーグでもいいし、こうユース年代でもいいし、でもユース年代になると一方的に言って一方的にこう自分の意見を通すだけじゃん。反対の声が戻ってこないじゃん。うん。J リーグだったらまた外国人とか行って、それは違うんじゃないかってこう書いてくるじゃん。うん。だからそういうことがまだ A 代表になると、正直俺ら濃い俺らみたいな選手がいたらさ、うん、いや何言ってんだって、まあ、なるね。なるでしょ、うん、だ何言ってんだって言われたらどうなるんかっていう。あ、それに対応できるのかと。その対応できるかって、キャッチボールできるかどうかっていうね。はいはいはい。まあ、だから予習、その練習ができてないと、まだそのコーチの、そうちょっと経験が足りないのかな、コーチとしてはね。はい、あ。お前は反対？俺はね、コーチというかなんかそのロールモデルみたいなのあるじゃん。例えばその練習の中に入っていってちょっと助言していく。ああ。そのクラブでも今、あ、それだったらまだいいじゃん。クラブでもよく、まあ、流行ってるっちゃあれだけど、そうやって現役がもうすぐ終わった選手を、まあ、コーチというか、はあ、そのロールモデル的な感じで監督が説明できない部分だったり、選手と監督の間に入ってちょっとしたそのプレーからコーチングしていくっていうのはまあいいんじゃないかなとは思う。そういう部分である、うん、これだったらいい。それもでもそれだってさ、監督によるじゃん。許せる監督と許せない監督いるじゃん。まあ新しい風を吹かすんであれば俺はそれでいいと思う。そんなすごいコーチじゃなくていいと。まあそれやったらまだこれ、ね、選手の、まあ、こういうことを思ってんだけどちょっと話聞いてくれよっていうね、このな相談相手みたいなのがなったら、うん、俺はすごくそのね、やってきた経験とか、うん、そういったものを伝えられると思うんだけど、うん、だから逆になんかフリーキックコーチだけだとなんかん
ていう時はあるよね、なんか、ん？ああ、それをね、嫌だよね。そうだね。俺もそう。まずこう、セットプレーのコーチっていうのは、キーパーコーチの人が最近やってるじゃん。うん。セットプレー。うん、まずそれはもうやめてほしい。キーパーはゴールを守ることしかできないんだよ。うん。キックも下手、ヘディングも下手。どこが危ない分かってないんだよ。どこの J リーグも今キーパーコーチがセットプレーやってるんだ。確かにやってるよ。誰がやったらいいの？じゃあそれはキックがうまかった人とかちゃんと競り合いができてたコーチが絶対いたわけよ。だから俺からしたら監督やるべきや。監督が一番ってことね。一番監督がどういう監督かだって言えばあんまりセットプレー得意じゃなかった監督がいるわけじゃん。あそうしたらいろんな選手の意見を聞いてやるべきだと思うし、逆にセットプレーがすごく悔しかった監督やったらセットプレーをやる。キーパーはセットプレー知らない。だそれはやめてほしい。で日本代表全然入らないじゃん最近。入ってないね。入りそうにもないじゃん。でそれはキッカーの問題もあるんじゃないのやっぱ。でキッカーの問題でそれお互いの問題で一番問題なのはやっぱ俺は監督やと思う。雰囲気をまずセットプレーって雰囲気が大事なの。いやでもなんかユージ君とトゥーリオの時はもうなんか雰囲気しかないじゃんやっぱ。だから雰囲気入りそうな雰囲気あるじゃん。うん。それどうやって作るの？それは練習でしかない。練習で。きちんと練習して練習して練習してやっと入りそうな雰囲気にそれ作るんだよ練習で。でキッカー何回も蹴って何回も蹴らして蹴らしてって。これねリピートしかないの。練習しかないと。リピートすることによって。必ずこう合ってくるんだよそのキッカーとセール人とのタイミングって、うん、最近ないじゃん。ないね。それは難しいじゃん。で大輔はいつ辞めるの？なんでお前辞める話をするんだよだってもう 40? 俺と一緒か。だから一緒だよお前は俺と41か。頑張ってほしいよマジで。俺は頑張ってほしい。長くやってほしいわ。長くできないよもう。いや分かってるじゃん一番。まあね、俺は俺の生活の仕方が違うからねみんな。まあポジションも違うしね。ポジションも違う。でもまあフットサルやってるから今。まあね。すごい楽しいよ。まあ常にボール触れるしね。4人だとね。そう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 。でもそのブラジルではやっぱフットサルはもうすごいポピュラーでしょ。もう結構ね大会もめっちゃ激しいし。本当にブラジルは結構みんなフットサル好きなんだよね。フットサルも人気ある。やっぱ人気。今俺の町でもちっちゃな町かもしれないけど未だにこうフットサルの大会がある。こんなちっちゃい町でもね結構盛り上がるし体育館がめちゃくちゃこう人が入るんだよ。あでもやっぱその幼少期にやっぱフットサルってやっといた方がいいと思う。いや絶対やった方がいいよ。そうだよね。これは絶対やった方がいいでしょ。俺もそう思うもん。間違いない。ああいった技術ってフットサルでしかこう習えないっていうか、それを活かせるじゃんグラウンドでもね。そうだよね。俺逆のパターンだと難しいと思う。お前のパターンは難しいと思う。やっぱ感覚がよっぽどの技術がないとちょっと難しいんだよね。いやめっちゃむずいもんやっぱ。まあねあの狭いコートでね常にプレッシャーが来る。ボールも違う。なんか動きも全然違うじゃん。なあ動きがもう全然違うからすごい難しいよ。うんだからそれが、うん、やっぱでもそれはちょっと悪いけど限られた人しかできないことだよな。例えばスピードで活かせる選手は技術がなくてもうスピードだけで飯食ってきた選手はフットサルできんじゃん。そうだね。ちょっとこう限定されるじゃん。限定されるね。まあ、技術がないとちょっと無理だもんね。シンジさんとかもさフットサルやらせてほしかったんだよね。ねえあんだけ技術がうまかったらな。ねえどっちもできたら面白いよね。面白いよね。Se é que a bebida ameniza Paixão, amargura e desprezo Esse alguém sou eu Vivendo sozinho Por alguém que não vive mais do meu lado Será? Uou,